相模大野グルメイーターズ。今回は東林間駅東口から徒歩5分の場所にあるハワイアンカフェ、マハロカフェを訪問し、マハロプレートを食べています。10種類ものおかずやデザートが楽しめます。めちゃめちゃボリューミーだけど、若の大好きなパスタがあるから嬉しいし、コシがあるから噛めば噛むほど美味しいよ。ゆっくり味わいたいね。あと思ったんだけど、バゲットはスープに浸して食べると美味しくなるからみんなもやってほしい。ああ、クルトンの代わりになるね。あとドリンクセットがお得だよ。冷たくて美味しいドリンクと一緒に食べれたから大満足だよ。みな、素敵なカフェを紹介してくれてありがとね。若、ここではマハロと言って。そうだね。マハロ。マハロ。こちらこそ喜んでくれてマハロだよ。